今回の動画は JR 滝川駅前からお送りいたします。滝川駅前にベルロードというね、あの商店街がありますので、今回はこちらの方を動画撮っていきたいと思います。これ左側にある建物は以前スーパーの西友だったと思ったんですけど、どうだったかな、今はなんか違う施設になってますね。で、このベルロードはこの屋根付きの商店街っていう形になってまして、まあ古くはね結構にぎわってた場所だったんですけども、現在はシャッターが閉まってるお店がかなりたくさんあるのかなっていうところかと思います。このね、婦人服屋さんとかこういった商店街に必ずなんかありますよね。あと床屋さんとかね、基本的にはあの個人商店がまあ集まった商店街がこういう形になってるところが多いと思うんですけども、ただやってるところがね、あの今日中の時間なんですけどもそんなにないですし、で駅前なんですけども、まあ歩いてる人もまああまりいないのかなっていうところかと思います。ただね、こういう屋根あるとね、北海道の場合はやっぱり冬にね関してはやっぱり屋根ある方がいいと思うんですよね。ここね、あの私が昔なんですけども、あの小学校の時の同級生で滝川に転校した人がいて、その子に会いにね一度来たことがあったんですよ。だからもう30何年前とかなんですけども、その頃来た時にここの商店街のにぎわいがすごくてね、なんか札幌にもないくらいこうにぎわってるような商店街だったんですけども、まあその頃の姿から想像ができない程度の今シャッター街っていう形になってるかと思います。まあ多分こういう商店街なんで、きっとお祭りとかもね結構盛大にやられてると思うんですけども、まあ現在こういう感じで、あの入ってるお店がねあんまりないような感じなんですけど、そうなってくるとね、あのその商店街のお祭りっていうのも多分規模がだんだんこう縮小されていくのかなっていう感じもするんですけども、男性かつら取扱店とか、まあ、やってないですけどそんなのもあります。なんかすごいですね、こういう感じの商店街見ると。なんかあの室蘭の中央町の前、商店街の動画だいぶ前に上げたと思うんですけど、そこと匹敵するぐらいの感じのなんかシャッター街っていうか、ただこっちのベルロードの方がね、あの距離が長いんで、こっちの方がなんかこう荒れてる感じに見えるっていうか、そういう気するんですけども、なんかネーミングがいいですよね、ベルロードっていうのがね。まあこういう感じであのシャッター閉まってて使ってないところとかあるんであればね、なんかこううまく安く貸したりして、何かしらねこうね利用方法っていうのをまあ自治体とかでこう模索していけば、まあちょっとこう賑わいが出てくることもあると思うんですけどね、なかなかそういったところもあの全国的に見て、うまくいかないところが多いのかなっていう気がするんですけども、なんかもったいない気もしますよね、駅もこんな近いところにあってっていう形で。で滝川なんかあの特急列車とかもね止まる駅なんで、そういった意味ではこういう商店街ちょっともったいないかなっていう気もするんですけども、まあ、飲食店はねあのまたちょっと離れたところにあの飲食店街があるんですけど、本当ここはあの個人商店のお店が並んでるっていう形になってくると思います。実際でもあのパッと見た感じ、営業されてるようなお店っていうのは全体の多分2割か3割ぐらいかと思うんですよね。でこの右側の感じで、あのもうビルが取り壊されてしまってて、その跡地が駐車場になってるっていうところも結構あるんで、まあ、空白になってる部分もね結構ありますね。この左側の方とかももう屋根がないところとかもありますんで、まあここはね建物が新しいんでね、あの建物建てるときに多分屋根の方も壊したと思うんですけども、まあこういった部分も今も残ってるっていうところかと思います。まあやっぱりあの郊外にねできてる大型ショッピング施設とかね、そういったところに今買い物客が流れてってしまってるんで、まあ本当にこの駅のね
周りには用がないっていう形になってくると思うんですけども、あ、歌屋さんもあるんですね。これは多分まだやってますね。カラオケの歌屋さんです。パチンコ店はね、どうなんでしょうね。ベルロードの中にあったのかな、もともと。閉店したパチンコ店はね、ちょっと離れたところに、あの建物が残っているところがあるんですけども、このベルロードの中にあったかどうかっていうのはちょっと定かじゃないですね。そこまで調べてはいないんで。で、これ12号線からちょっと入ったところにあるんで、まあ、あの、車で通ってみたら、この凄さっていうのがね、ちょっとわかるかなと思うんですけども、これ右に行くと、あの突き当たりのところがね、12号線になります。この辺りもみんななんか廃墟というか、そんな感じ。廃墟ではないのかもしれないんですけども、とりあえずやってない店が、あの、並んでるっていう形になってくると思います。この真正面のビルとかもかなり年季が入った、まあ、ビルかなと思うんですけども、このね、三楽街っていうところが滝川のね、飲み屋街なんで、ここはまたね、別動画で、あの、動画の方撮影したいと思います。なんかこう有名なね、お店とかね、あればいいんですけども、特になんかこうね、知ってるようなお店っていうのがないんでね、まあそういったところもこの衰退していく要因になってるのかなと思うんですけども、まああとね、建物が古いですね。みんなある建物が、新しい建物がほとんどないんで、まあ、新しくねテナント入れるとしても、やっぱりこれだけ古い建物だとなかなか入らないのかなっていうのもあると思うんですけども、まあ、ベルロードはこんな感じっていうところになると思います。